親とのすれ違い、どう向き合えばいいのか迷うことはありませんか。儒教の孝は、親を思いやり、敬意を持って関わる姿勢を大切にします。それは、相手のためだけでなく、自分の心を整える学びでもあります。大きなことをする必要はありません。感謝の言葉を伝える。相手の話をしっかりと聞く。その小さな行為が関係を良いものにしてくれます。孝の心は義務ではなく、心を通わせる温かなやりとりの中に育ちます。日々の中で少しずつ重ねる思いやりが、親子の絆を深めていくのです。敬意の心は、関係を支えるだけでなく、自分に安心できる居場所を与えてくれるのです。そこには、優しさと感謝の循環が生まれていきます。